毎日やろにレールヨボ。この番組ではフレイル予防についてお伝えしていきます。体操では椅子とタオルを使用しますのでご用意ください。フレイルとは介護が必要な状態の一歩手前を指します。この番組で一緒にフレイルを予防していきましょう。僕たちと一緒にフレイル予防体操やろに。足の裏側のストレッチをしましょう。膝を曲げて足の裏にタオルを引っ掛けます。息を吐きながら膝を伸ばします。息を吸いながら戻します。左右2回ずつ行いましょう。息を吐きながら伸ばして、息を吸いながら戻します。息を吐きながら伸ばして、息を吸いながら戻します。次は反対の足です。息を吐きながら伸ばして、息を吸いながら戻します。息を吐きながら伸ばして、息を吸いながら戻します。前屈と背伸びをしましょう。足を肩幅に開いてタオルを持ち、腕をまっすぐ伸ばします。息を吐きながら前屈します。息を吸いながらタオルをぐーっと上に押し上げるように伸びましょう。一緒に3回行いましょう。息を吐いて前屈、息を吸ってぐーっと背伸び、息を吐いて前屈、息を吸ってぐーっと背伸び、息を吐いて前屈、息を吸ってぐーっと背伸び。お疲れ様でした。鈴鹿踊りでフレイル予防、みんなで踊りましょう。年だからと諦めず、できる範囲で好きなことは続けましょう。今できることを続けることが大切です。毎日やろに。